超子育てがまだ少ないけど、やった回数は。でも出したいけど、ダイヤモンド持ち一番出してよ。しかしながらさ、ダイヤモンド出ないにしてもさ、違う石もっとバリエーションが欲しいよな。もっと違う石たくさんあんのに、全然出ねえんだけど。当たりはなんと、ダイヤモンドの原石本物、絶対欲しいよな、伝説の宝物発見シリーズで。当たりもちろん、当たりめっちゃ欲しいんだけど、こっち来いよマジで。マジ石しか来ねえじゃねえかよ。アーサー王の剣だ、絶対欲しくない。セリウ円月とナポレオン一世の王冠、うわ欲しいな。あとこの呪われそうで怖いツタンカーメンの黄金のマスクとやべえ、ファラオの呪い来たらどうしよう、マジで怖いけど、まあでもレプリカだからね、ワンチャン助かれ、ワンチャン助かれ。でこっちばっかねえんだよ。まあ、狙いはダイヤモンド原石なんだけどね。タイグーアイ、ブラッドストーン。で、アメジストに、クリスタル、カーネリアン。違うのなんか出したいよな。どうせだったら。でもまあ俺は、ダイヤモンドの原石と、まあこれもアーサー一番欲しかったんだけど、もうどれでもいいや。どれでもいいから来てほしい。お姿もね、お姿見せてほしいよね。妄想ね。だって全然出ないんだもん。本当に出るのかいっていう。そこもちょっと不安になってきてるからね。頼むぞ。それでは、ダイヤモンド、本日のね、ダイヤモンドを目指して、あげて、行きましょうか。ショーリー！目指すはダイヤモンドの原石。本物。いやー、楽しいだね。本物ってとこに痺れるよね。そこに痺れる。憧れる。本物のダイヤモンド原石。うわ、楽しい。俺、ゲットしたらね、ちゃんと磨いてもらおうと思うんだよね。宝石店持っていけば多分やってもらえそうな感じしない。金はかかると思うけど、もちろんね。金はかかると思うけど、本物で磨いてもらってさ、ダイヤモンドの指輪とかにしてもらえたらさ、なんかいいよね。自分でこれ掘ったんですよ、って。自分で、原石、ゲットしたんですよ、みたいな。いや、ガチですよ。動画ありますから、どうみたいな。証拠の動画ありますから、出した瞬間の、みたいなね。おもちゃ、でも、これはおもちゃだとしては、あれは本物だからね。原石、偽物ってことはないよな。本物って言ってて、また怖いんだけど、本物って言っといて偽物ってことは絶対ねえよな。めちゃめちゃ怖い。いや、それはないと思うから。それでは、ダイヤモンド。あ、なんか、パッケ、このシリーズでさ、金もそうだけどさ、当たりはパッケージに入ってるから、なんか紙みたいに当たったらもう間違いなく、当たりなんだよね。今日横から掘っていくか。横からえぐる。横からえぐる。ガトツ。ガトツ。いて。ガトツ。ガトツパワー。ガトスパワー、石でんなよ、マジで。ほんと今日は絶対武器に、武器とさ、王冠とかさ、石じゃねえの、またおー。しょうもない。石ばっかり、しょうもない石ばっか。石しょうもないからね、正直。パワー！しかもまた同じ石じゃねえ。ちょっと待って。また同じ。でもちょっと輝けない。待って、また同じ石じゃねえよ、これ。頼むぞ。同じ石だったら、あ、違うか、クリスタルか。待って、でもパープリッシュな。待って、綺麗だぞ。ちょい待ってね。色的にはパープルか。クリスタルっぽい、すごい綺麗だぞ、これ。ちょ、待って。初来たんじゃねえの？初来たんじゃねえの？武器外したけど。いや、ほんと武器ねえだよな。その中に宝物がどれか一個入っているよ。君はどれを発見した？石ですよ。また、こっち欲しいんだけどな。なかなか出ねえな。アーサー王欲しいよ。アーサー王。そのエクスカリバーって不思議な力が宿る聖剣を授かりだから、これはまだエクスカリバーじゃないっていう、アーサー王の剣と、エクスカカリバーを手にする前の、レア中のレアじゃない。普通こういうのエクスカリバーくんじゃん。エクスカリバーじゃないんだぜ、これ。アーサー王の剣。いやー、欲しいよー。ダイヤモンドも出なかったしね。これワンチャンね、今見た感じ。あ、アメジストかもパープルだから、ほら。でも、こっちががっつりパープルだよ。どういうことだ？アメジストか、俺クリスタルだと思う。でも、クリスタルパープルの要素ないから、アメジストか、これ。でも、初だわ。今までさ、ブラッドストーンと、タイガーアイだよね、出てんの。あれ、そうだよな。ブラッドストーンと、ブラッドストーン、タイガーアイ、ブラッドストーンで、
これ絶対違う、初だ初だ初だ、パープルが入ってるからおそらくアメジスト。でも紙で見る限りこのアメジストと全然色が違う。紙のアメジストもっと濃いもん、ほら色が濃くない？めっちゃパープルでかっこいいんだけど薄いわ。ギリシャ神話に登場する石、希望や平和の意味を持つこの石は古代より人々に愛され、かの有名な世紀の天才レオナルド・ダ・ヴィンチも称したと言われている。へえ、この石が出たあなたは気高き希望の心が持てるでしょう。すげえ嬉しい。気高き希望の心持てるってアメジスト持ってたら、おそらくな色的には薄いけど紫があるのはこの中でこれだけだから、ブラッドストーンじゃねえよな、ないもんな。アメジストだ、今回アメジストってことにする。やったー、あのダイヤとか武器出なかったけど初の石ということで、まあ石はね、じゃあしょうもないしょうもない部類にはまあ一応入るのだが、とりあえず新しい石が出てくれてよかったかな。やったぜ、今回一番綺麗じゃない。いや石クリスタルかと思ったけどね、クリスタルワイクゲットしたいんだけどな。これでブラッドストーン、タイガーアイ、ブラッドストーン、アメジストということで、次回ダイヤモンド、おお楽しいですな。次回ここにダイヤモンド来るんじゃねえかな。それではまた次回、次こそはダイヤモンドでお会いしましょう。それかアーサー王のね剣で、なかなかね、いやうまいこと、まあそうだよね、なかなかね出ないっつうか、しょうがねえ、当たりだから、そんな簡単に出ねえ、これ当たりだからね。こっちは別になレアでもないと思うんだけどな。でも こっちは種類多いから、まあでも1個だけだよね。ダイヤモンド抜かしたらもっと出てもいいような気がするけどな。次回あのダイヤモンドじゃなくてもいいからこっち出てほしいな。ちょっとどんな感じか見てみたいんだよね。すげえ楽しいなんだけど全然出てくんないんだよ。できればアーサー、ナポレオンでも青龍隠月でも、いやもう呪われるかして、大ゴマスクでもいいや、とりあえず出てほしいよね。見てみないとわかんないから、めっちゃ楽しみなんだけどなかなか来てくんねえなこれ。